くまパン園芸。ハロー、皆さんこんにちは。くまパン園芸ナビゲーターコピーです。そしてこちらが甘いものがね大好きなくまパン王子です。春もだんだん暖かくなってきましたよね。皆さんのお家の多肉植物たちの様子はいかがですか？ここに持ってきたくまパン園芸の多肉植物たちもだんだんね暖かくなってきて、調子は少しですがね上がってきましたが、冬の間に寒さで葉先がね結構傷んでしまったり、あとねこんな感じですね。こちらホワイトストーンクローブになりますが、こんなぐにゃーっと伸びてもうどうしようもない状態になってしまった鉢が実はたくさんあります。あまりね今日はねその中でも特にひどいものをセレクトして持ってきました。このまま放っておいても元には戻りませんので、どうにかしたいですよね。というわけで今日はね仕立て直しをしてみようと思います。仕立て直しの方法は挿し穂にしようと思いますが、今回はいろいろなね種類のものがあるので寄せ植えにしたらどうかな、くまパン。そして楽しみたいと思っています。このようにいろいろありますが、まず仕立て直しを兼ねて先の方をね伸びたところをカットして挿し穂を作っていこうと思います。ただしこちらにあるセダムの中でも万年草のようなもの、ゴールデンカーペットとか、この辺りはねピンセットで直接つまんでそのまま寄せ植えにねキュキュキュッと差し込んでしまうので、挿し穂作りはしないでやっていこうと思います。あとこちらです、言い忘れました。以前の白ボタンが増えて増えて困りますの動画でカットしてトップの部分真冬でしたが、このような感じでね置いておきました。こちらもねもうねちょっとそーっと取っちゃいますね。ほらこんな感じです。もうねよいしょ、根がカッコンボしているのでこれはこのまま寄せ植えにね入れてしまおうと思います。では残りのこの辺のあたりの挿し穂を作ることから始めてみようと思います。レッツ挿し穂作りスタートになります。くまパン園芸。はい、挿し穂苗ねカットしておきました。こんな感じです。こちらの挿し穂苗とあといろいろねこの辺のを合わせてね寄せ植えを作っていこうと思います。今回ですが鉢はねこちらのイケアさんで購入した、もともとは底穴ね、こっちの見やすいか、底穴がない器でしたが、こちらの凶器とも言われるクマパンから見たらドリルを使って底穴を開けて鉢としてもね使えるようにしておきました。この鉢に寄せ植えをしていこうと思います。では続けてレッツ作業スタートになります。クマパン園芸。
完成しました。こんな感じです。どうでしょうか。ではこの動画を気に入っていただけましたら、よかったよの合図にいいねをしてお知らせください。チャンネル登録をしていただけますと、くまパン園芸の新しい動画が出た時に通知を受け取ることもできます。ブログやツイッターも書いていますので、よろしければそちらの方にもね、遊びにいらしてください。お待ちしてます。本日もご視聴ありがとうございました。ではまた次の動画で皆様にお会いできるのをくまパン王子も私もとても楽しみにしてます。またねー、バーイ。くまくまパン、またねー、バーイ。はい、くまパン、くまパンの部屋に飾っときな。くまパン園芸。